麻生氏は、日本の氏族。系統をことにする以下の氏族がある。日立国の官務兵士大城氏一族。日立国行方軍麻生を本願とした。聖は源氏より地下流。長戸国の豊田氏一族。長戸国豊浦軍麻生を本願とした。筑前国、武全国の一族で下記を参照。麻生氏は、筑前国音楽軍麻生座里の大海。 宇都宮市の一族白石の書や研究5年に、高品忠し行の子で、宇都宮浅綱の勇士となった宇都宮従業が、畜前に領地を与えられて、下校して、音楽軍浅尾号花尾に花尾城を築き、山賀氏麻生氏の祖となった。山賀寺家の子の第二、山賀氏の暴流の一派として、麻生氏が起こった。南北朝時代の戦乱の結果、山賀氏本家は没落し、 麻生氏が主流となる。明徳年間に大内氏の幕下となり、大内氏の推挙により、室町幕府武行衆となる。その後音楽川を挟んで東西に分かれ、西麻生は吉木村岡城により、東麻生は小柱山城による。戦国時代に胸方氏との戦争に敗れ、音楽川伊勢の音楽軍を胸方氏に割上して、胸方氏に従属することとなる。 工事三年を大内氏滅亡後、麻生隆史実は、毛利氏の支援の下、大名家の勢いを示したが、その子麻生屋氏は、九州に羽を唱えようとする島津氏に対抗して、豊臣秀吉に従った。文禄四年、筑後国に転法。子孫は、福岡藩に仕えた。松江の麻生智道氏が2002年に亡くなり、現在は、桑氏が後を継いでいる。菩提寺は、 福岡県小福寺で、麻生氏は、同時の歴代老子を何人か出している。また、麻生家の墓の横には、小早川高影の墓があり、歴代麻生氏が墓の世話をしている。宇都宮市系の麻生氏には、他に、武前宇都宮市二代の宇都宮信夫さんのこの麻生、国広に始まる氏がある。ありがとうございます。